大家好，我係 Shoki 啊。今集繼續做2017年 N4 嘅 past paper， 繼續做讀解，做問題5。呢一度有篇比較長嘅文章，今集會解咗佢，跟住下一集先至做啲問題。好啦，大家將個畫面暫停一陣，睇睇篇文章，睇下識唔識解啊。好啦，開始解咯。今年の夏、私は家族で山の中にあるホテルに泊まりました。今年嘅夏天呢，我成家人就喺一間呢喺山嘅入邊嘅酒店嗰度投宿咗咁嘅意思。呢個de係形式以屋企人嘅形式去咗呢個酒店嗰度住咗一段短嘅時間咯。駅からホテルの近くのバス停までバスで2時間以上かかりました。從車站到酒店嘅附近嘅巴士站就搭巴士就花咗2個鐘頭以上。バス停からホテルまでは細い道を30分近くかかりました。從巴士站到酒店就要喺嗰個好狹窄嘅道路嗰度行咗將近30分鐘。ホテルは小さくて古かったですが、中はとてもきれいでした。酒店雖然又細又舊，但係入邊係非常之靚嘅，或者乾淨都得ホテルに着くと、一到嗰間酒店、息子はテレビが見たい、ゲームがしたいと言いました。一到嗰間酒店，我個仔呢就講咗想睇電視，想玩遊戲。しかし、このホテルにはどちらもありません。但係喺呢間酒店度，呢2樣都冇嘅。それから、而且冷蔵庫もエアコンもありません。雪櫃又冇，冷氣又冇。このホテルは便利ではありませんでしたが、山や湖でいろいろなことができました。呢間酒店雖然就唔方便，但係喺山湖嗰度就有各種各樣唔同嘅事情可以做到嘅。部屋に荷物を置いて窓を開けると湖から涼しい風が入ってきました。擺咗啲行李喺間房之後，一開個窗從湖嗰度嗰啲涼風呢就入咗嗰間房啦，入嚟咗啦，吹入嚟啦。少し休んでから稍為呢休息咗一陣之後まだ明るかったので，因為還係好光猛，天都未黑，明るい光猛散歩に出かけました。出咗去散步。空気がおいしくて，空氣好食。咩叫好食即係清新咯，係嘛？空氣呢就清新嘅。仲有乜嘢景色も美しかったです。景色又靚喎。夜は夜晚就點星がとてもきれいでした。嗰啲星好靚ホテルにいる間は喺酒店嘅嗰段時間毎日みんなで散歩したり、湖で泳いだり、虫を取ったり、昼寝をしたりしました。所有人呢做啲咩動作散步啦，喺湖嗰度游水啦，捉啲昆蟲啦，瞓下晏覺啦，咁意思ホテルには1週間いました。喺酒店住咗度過咗1個禮拜。私たちは楽しかったね。こんな生活も
たまにはいいねと話しながら家に帰りました。我哋啊，成家人啊，一邊講呢句説話，一邊就返咗屋企。邊句説話？呢句啊，直接引述。好開心啊！咁樣嘅生活呢，間唔中過下都好好啊，咁意思啦。好啦，暫時講到呢度啦，有問題可以喺留言欄問我，同埋訂閱分享頻道喎。唔該，拜拜。